はい、今ですねどこにいるかっていうと東京の五反田にいます。五反田駅の西口から出たところにいます。本日日付がね平成28年、11月の13日、水曜日でございます。夜だいたい7時ぐらいです。なんでまあ今こう帰宅する人々ですね、会社仕事終わって多いわけです。今まあこれ山手線の駅なんですけどね、でこんな感じで多くの人々が、この駅を利用しているわけです。この五反田なんかだとね、ポーラかな、化粧品会社なんか有名だと思う、その本社の話があります。でホテルマイステイス、まあ、確かできましたね。前来た時なかったんですけどね、ちょっとこの辺り変わりましたね、うん、で西口よりも東口の方が、栄えている感じではあります。まあ、これが駅の方面、ちょっと今歩いてみます。自転車置き場なんかありますけどね、これはいくらで置けるんでしょうか。すごいな、でこれがね国道1号かな、これ国道1号線です。国道1号線ということで、東京、大阪までの国道でございます。よくの青山のビル忘れてください、結構大きなねあります。この辺り行くと結構お店が多いんですけどね、うん、食べるところも結構そこ行くとあったりします。でこれがバスターミナル、交番もあります、ね、マンションもね結構タワーマンションかな、結構できてるみたいな最近で、バルビッグエコーとかありますね。山の線です。